はい、それでは続きやっていきたいと思います。第4章をプレイしています。展開に来てまして、展開ですね、希望の庭園にある木、運命の書庫を探せと。気をつけろ、至る所に敵がいる。まだ使える。ああ、これ辺が展開時なのかな。これはなんだ、腐敗の塊。ん、なんかあるね。壊していった方がいいかな、この辺は。これ壊せないか。なんかあるね、祝福の泉。今の見逃しそうだったな、危うくね。なぎなたなんてあるんだ。装備してる姿見てみたいね。取れないのか。そうすると回り道をしろってパターンか。非常な力が道を塞ぐ。天界の戦士よ、魂を解放してやった。いやー、また広そうですね、このマップも。あれかな、この辺の戦士はみんな解放していくのかな。とりあえず武器庫、いないと。とりあえずこのまま外周回っていくか。運命の書庫。反対が、まあいいか、これなら。一回じゃあ打って、売却いらない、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 修理。結構壊れてるね。まめに修理してるんですけど、これ修理しないでほっとくと、 ある一定値いくと壊れるんですかね。じゃあ進みたいと思います。ラッカノスを倒せ。ラッカノス中ボスですかね。よし、来た。鎖から放たれたつもりでいるようだな、ニファイ。だが全てはディアブロ様の前にひざまずくのだ。よし、行くぜ。これなんだ。ああ、
絶望の帝王。お、怒った。これ楽勝展開、ゴリ押す。いやーもう見どころなくて困るねこれ。我が軍勢が地獄の裂け目より進行する。貴様が白銀の塔にたどり着く頃には天界は塔に滅んでいるであろう。ありがとうネファレム、運命の巻物が誤りであることを、調和が再びこの地を満たすことを願っていた。今や全ての希望はあなたと共にある。もう運命の鎖に縛られることはない。私の祝福があればディアブロの腐敗を払うことができる。奴は地獄の裂け目から軍勢を送り込んでいるが、不浄な力でその裂け目を隠している。裂け目を閉じるのだ。喜んでコロミを捧げよう。ディアブロは天使を絶望させようとしたが、私は寸でのところで希望を取り戻した。ティラエルはまだ自分を見失っている。彼なしで先に進み、地獄の裂け目を封じるのだ。あ、ここ奥行けるよってことか。北東の方角で、ちょっとね、ちょっと一回戻りたいんだよね。戻れるかな。はい、一回ここで実況中断したいと思います。ご視聴ありがとうございました。またお願いします。